ろオルスクですホームスイートホームサバイブ新スペクターの対超人気ユーチューバーハートロックカードやっていきます新マップということでマングローブマップ扉をまず破壊していき私もね数回しかこのマップに当たってなくて がねまだまだおっといたぞままだまだ頭に入っていないのですけど追い詰めていこうすごいこのねハートロッカーはね心音が狭い気がしますねサバイバーでプレイしていても気づくのにねすごいしてくれる

でね攻撃力も高くてここは下りれないで心音が狭いのがね運営としては調整が入りそうな気がするんですけれどもこのね人気 YouTuber のハートロッカーさんはこれぐらい強くてもいいんじゃないでしょうか でね他のスペクターと違ってねはい3人とも耳塞ぐはいナイフも投げれないッチボはい、はい、ここでバリア使っていくこのね走り方がね面白くてね サバ,イバーガーでプレイしている時もね、もう追いかけられててもね、面白いですよね。鬼ごっこ感がすごく強いというかね、はい、ジュズならいいよ、今、使ってもらってもら。はい、壺に入る。ここはね、そんなに強くないですね。移動距離が短いので。 はいいただきたい <laughs> キーボードで叩いていく <laughs> あそこで失敗している <laughs> おっとくそゼロ距離ナイフ当てられるスト <laughs> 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 じゃなおーティムティムじゃないベ魂を復活させるかでここが強いよねえ、移動距離がすごいなしかしインディブフォアールでここは復活させようとするならダメージ一発食らってから壺に入るのか いいですかねそしてどこここもなかなか強いな距離が大きいですねはいサポートに入らせないしかしペーさんを見失ったはい落下し まあ復活されるのは仕方ないかこのねハートロッカーの攻撃力をね見せていきましょうこっちの方にはいおっとパ本も魂を持っているダメダメはい清水はダメよ

広いねは <noise> いおっしゃい <noise> まぁちょっと違うターゲットに行きましょうあとしかしここで出会ってしまったこれはもう見逃せないな 10秒というのは長い仲間あれしてるのにさあと届かずもうたまらず飛び降りるあっと逆 どこ行ってたうんんんおっとペイさんを見失ったなんこれかこれは入れない入れないあっちか見失ったな今 あれそこかはいあっそうあっペイさんも落下しそしてジェンがはいいただいた <laughs> このキルが一番好きですね面白いですねはい最強ハートロッカー強すぎますね それではご視聴ありがとうございましたいやーゲームってほんまにおもろいもんですねそれではまた次回の動画でお会いしましょうさよならさよならさよなら